ブロンズ、あれこれいけてる？ブロンズ2だ。ブロンズ2になってるので、頑張っていこうかな。どこでしょう。今回から多分棒読みがつくはず。ちょっと待ってね。しばしお待ちをください。しばしお待ち、すいません。喋れねえ、最近。歌えねえ。しばしお待ちください。ふむ、ふむ、ふむ。ちょっと待ってください。よいしょ。
なんだっけ。落ちる。一旦入店すっか。しばしお待ちください。よいしょ。よいしょ、復活。よいしょ。乙姫エビさん、おーよ、復活した。ボリュームついた。いいね。
いしょ。やってこう。ランクマッチ。あ、重くない？そうでもない？ちょっと音量が、よいしょ。およみちゃんの音量上げて、よし、これでいこう。お、ナルドさんじゃん。通話つなごうぜ。ほい。急遽人のキャプ棒うんぬんのやつに呼び出されて、バタバタしてました。お、こんばんは。今日一発目なのでよろしくお願いします。マジ俺も一発目。頑張ろう。ランクマッチがあれだっけなんだキングスキャニオンになったから、またなんか一から感がすごい。正直こっちはそうなんだ好きだから。敗走は許されない。頑張りましょう。一度火花を放てば、それで正しい戦略を取れば勝利をつかめるわ。今回のチャンピオンです。勝者に一言言わせてくれ。調子はどうだ？ゴールドまでごちゃ混ぜだよ。まあそうっす。シーズン開幕はどうしても。しかも、シーズン開幕のゴールドからってことは、元プラチナだよね。そんなこと？いや、そうでもないんじゃん。行こうよ。準備して。ああ、ゴールドだと。プラチナとか、あっちに敵が。マジか。こっちそんなもんかにいいものがあるかも。ああ、期待。やべ、わかんねやべ、取れた。あ、やめろ。え。マジか。マジか武器ねえ。やべえ。ここきついっすよね。あ、そこなんだ、待ってね。テルミットグレネード、行くぞ。フラグを投げる。星行こうか。上から。おお、やるわ。あー、無理やったけどな。味方死んでたんか。ショットガンアモがいる。一発目からちょうど素ではないな。あ、そっか。参加費いらないのか。シルバー、ブロンズにまで落ちてる。よしよし。
無敵の人だからな、今。この前の港赤の APEX 配信の配信でなんか知り合いのアカウントが映ってて面白かった。チャンピオン部隊のチャンピオンになってて。見たことあるわと思ってやったら、その人だったっていう。キングスキャニオン、マジで地形がわからないから、覚えないとな、また。結構うん。違うから、ちょっと覚えないと難しいかもね。なんか部屋狭いし、みたいな。一箇所一箇所がなんか全部がなんか繋がって感じるっていうの。なんだろう。なんだエリアが分けが細かくて、そこがちょっと難しいかも。結構高低差がでかいから。あ、確かに。今までのなだらかだもん素ね。人は出て行って新しい方が。ここからは本物の戦いよ。さあ仕事よ。すげえゴツゴツしてるから。足取られるよね。挑戦を受けよう。今回のチャンピオンを紹介します。電力は十分。こっちは充電完了。準備万端よ。ここに着地するのがいいと思う。分かったわ。了解。君が人間なら息を止うわーめることをめっちゃおるおすすめするよ。右に4波ぐらい寄って左に1あめっちゃいるいやー、多すぎだよ。めっちゃいるやば何やこれしかも遅れてっから、ちょっときついな。ね奥目に寄る。こうかなそうですね。ラウンドグラップルを使うよ。こんな感じでいきやファーストキル達成。敵がファーストキルをゲット。いかがか。マジか攻撃を食らってる。どこだそこ下味方は下に逃げた。誰かなあれかあそこに先に他の部隊がいたみたい。ノックナイス。ダウンしちゃった。まあいいや移動が中よ。ここだからとりあえず一の今度優先でやってみろ。勝利のための必要悪よ。私たちだけ互いに援護するしかない。どうしようかなああ、相手うまい。やってるから。オルタネーターを発見。見つかった。脱出する。
7ってやる気あんのかお前。あ交渉するぜ。敗北はそんなに悪くない。いつも学ぶことがあるからな。少なくともミラージュめんどくさいな。ミラージュってあれ、デコイ使ったら透明になるの？ならないか。いや、ならない。あそれはウルトだけ。めっちゃ翻弄されてしまった。あれでもなんかブロンズ化からなのかわかんないけど、敵に当たるわ。おお。ゴールドや、なんか、行った時に、全然敵に弾当たらないから。おいまあ、避けるのうまい人あるからな。ちゃんとぐにゃぐにゃ動くから左右。あれで全然当たんないのね。よっしゃー。パスファインダー使ってみよう。うまくいった。暑い日には鋼鉄の冷たさがたまらない。正しい道を。今回のチャンピオンです。マーケット。ここに着地しましょう。終了了解。降下する。こらえて。ナンパかな？ここか。ワンパターンだね。俺の勝ち。本田晋介か。いるかも。攻撃を食らったわ。普通に。攻撃中。あ、やばそうかな。いたわ。うわーめっちゃ撃たれた。だわああ、できたね。待ってー。次のリーグのフラグを投げた。ここに敵がいる。標的。アクスターを投げる。ー。あいるね。あそこ行った。待って待って。ナイスー。キル確認。こらえて元通りにしてあげる。ありがとう。君のサポートには感謝。楽しくはない。修理中。新しいキルリーダーには気をつけて。よくやったわ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。 301捨てようかな。はい。 R301 を発見。自己修理中。これ空足りてる？おないね。まあ、今使わねえから。敵が近くにいる。やった。今のは忘れて。 G7 か。お、でもボディシールドあった。スコープを発見。中距離用だ。わあ、クソウサドラゴンが。めっちゃびっくりするんだけど。お、進化シールド。進化シールドを発見したよ。進化シールドはレベル1だ。ゴミ。いらない。これは使え。使ってくれ。ここも結構ある。バレルスタビライザーを発見。レベル2だ。いる？全部投げる。あ、いや、焼いてんの？
死ぬのこれ。知らねえな。あ前まで知ってさあ。ここは開いてんのか。ヘビーアモ自分がパスファインダーということを忘れてしまってるな。何かあるかな。手当てする。あ、音する。あ、これ上恐竜がいんのか。る。でっかいやつ。あ、りんちゃんだ。こんばんは、リンです。まさあ、ランクにソフトリセットが入ったぞ。しょがりしに行くぞ。今ボコボコにされたところ。泣いたもないな。ザラゴルも行くぞ。サンバカの配信はね、見てると涙が出ちゃうから、ちょっと後でゆっくりこう心を落ち着かせてみないと。連載したよね、サンバカの。びっくりした。そうなんですよ。ついち先生がね、ちょっと漫画を描くようで。今もサブモニターで流してる。すげえ、流しながらゲームできんだ。ケアパッケージ。あ、マジ全然いいないいで。すメモリいいな。何ギガ。なんじゃなかったかな。うち30。 32か。やっぱそれぐらい積んだ方がいいのかな。いや、来月買おうと思ってて。ほう。いや、パソコンをメモリをね、増設しようと思ってて。何ギガがいいのかなと思ってさ。下手くそ刺さらないメモリもあるからよくちゃんと企画を見て買った方がいいですよ。あるんだ、その。サンバカの配信見ながらって足音聞こえなくない？いや、いや逆にサンバカの配信の音の方が聞こえないからああ、なるほど。大丈夫です。ギリギリ聞こえるかぐらいの音量なんで。あ、そっち。このでっけえやつの足の下にアーマーとか落ちてる。あ、すごい。大体紫山落ちて。これ上がる周期があるの？それかもしかして。上がる周期かダメージを500与える。ただ、ダメージを500与えるとめっちゃ音出るから、バレるのか。あんまやらない。現実的ではない。やってんな。ボディシールドを発見。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。フラットラインを発見。回復が欲しいのですよ。こうやって久しぶりに見たな。ルートボックスって。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。欲しいかも。これは使える。リロード中よ。フラウラーで頑張るか。やば、音でかっ。敵を倒した。あ、マジいつの間に。いるやんけ。俺やんけチ。ャンピオン脱落。リロード中よ。一瞬で倒ここか。あー今屋根の上。音がしない。逃げられたな。とりあえず味方の援護に一人でやってんのか。やるのまず遠距離入れちゃってるか。クソ遠距離入れちゃってるか。あれか。見えねえ。敵発見。わかった。了解。めっちゃ遠距離だ。敵を発見。フラグを投げる。アークスターを投げる。
か。ちょいちょいちょい。うわ、撃たれた。しかも、みんなここ行きましょう。うわ、マジか。別ルだな、これ。リロード中。たくさんおるよ。脱出する。スモークを使う。あ、別ブルだ。見えないものは捉えられない。三部隊目が来たタ。イムがやばい。おっしゃー。でも面白いね、キングスキャニオン。キングスキャニオンの方が好きだからな。みんな言うね、ほんと。でも、久々に、物資ね、うぜ。足りねそうようやく物資の場所をあっちのやつ覚えてやってたけど、こっちまたわかんねえから全然漁れないよね。漁る速度で負けちゃう。マジでないんだよな。引きこもりが強いから、引きこもりまたは飛び回るタイプ。あー確かここ引きこもったら強そうだもんな。このマップしかなかった頃、大会やって、もう全部の参加チームが、ワットソンとレイスとパスファインダー。マジか。チームで勝ちに行く。忠義なき者それ以外は誰もいなかった。本当に。60人全部。レイスとパスファインダーとワットソンだけ。99レベルじゃん。今回のチャンピオンです。王道か。僕がジャンプマスターだ。どこだうん、上から見てもなんかどこに集まってんのかが分かりづらいよね。ここやばい。ここやばい。あ、なんだっけ。超激戦。ああ、すげえ。ここやばい。あれだここやばい。全部ダイヤとプレデターがいたんやけど。これやばい。マジか。ちょっと待って。どこ行こうかな。なんでダイヤプレデターがいるんだもいたね。おかしいな。やばいね。あれか。違うわ。ランクリセットでゴールドに下がった人がさらに下げられて、ここまで落ちてきたんだ。おい、ダメだろ、それ。ちょがりできねえじゃん。い恐ろしい。るな。いる。あ、こっちに3人いて。アルティメット即人材しかない。やべ。アルティメット即人材3つ。あ、武器ねえ、武器ねえ。あ、やばい。は嘘だろ。武器がない。あ、ここ漁ってるか。あ、ロボットくんの声がする。敵来た、敵来た。マジか。いた。やべえ、アルティメット即人材しかない。どうしよアルティメット促進しよう。あっちに標的だ。う。いるね。オッケー。行ってきてるな。チャンピオン撃破。ナイス。いいな。メガセックスセックス3キル。うお
鉄パだな。打ち合ってたもんな。なんでいないんだ。いたわ。レイス激キロ。ダウン。あ、いるね。もう一人。マジでオッケー。ああ、嘘。いっぱいいる。紫山最初だったのに。あ、嘘。あめっちゃいる。どうしよう、何使おうかな。正直に言うと死に魅力を感じる。やることがあるからテキパキ行くよ。敵が堕落し我らは消化する。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょう。見つけてみなさい。戦いの場は私が決める。落ちてきてるの面白いな。やばすぎ。気をつけないとグラップルで掴んじゃうよ。あっちとあっちか。どこ降りようかな。あそことかどう？ここに着地するのなんかあるがいいと思う。いや、ブッシュはまああるけど。ー。あるっつっちゃう。なさそうだし、行くか。戦闘準備を。来てるか。いや、来てる。いっぱいいる。ダイヤだね。やべ。死んだ。いやだ。はお、なんで当たんないんだよ。どうなってんだ、これ。俺のエヴァは飾りか？トリプルテイク。区内持ってたな。金かけたんだな。いくらかけるんだっけあれって。2万ぐらい。2万ぐらい。やばいな、2万か。そんな高くはない。なら安いグ。ラブルに比べれば安いか。グラブルで1回天井するのに。 4.5 回区内が買える。スーパーでも4個あった。そう考えると安い。今まで実装したやつ全部もらえる。神々が望みたまえば勝利は我らに。
お金あったら俺絶対レイスのクナイとオクタンのバタフライナイフ注射器持ってるわ。かっこいいよね、バタフライナイフ。バタフライナイフ今までで一番かっこいい。モーションかっこいい、あれなんか持ってるとき。あれ実際やるの超難しいらしいです。普通に回すのより早いから。最後刺すし。注射器入ってるんか、あれ。オクタン、勝負に勝つために爆弾使って足吹っ飛ばした気違いだからな。いいね、そういう設定あるのいいよな。それをライフラインに戻してもらったのに、ライフライン開けててもう直さないって言ってるの。ウケるわ。どこ行こう。決まらなかった。ここで。戦闘準備を。いるか。2倍いる。死ぬな。大丈夫。なんとかなるか。なんとかなるか。ごめん、間違った。これなし。この辺いないの。あ、おった。了解。コロネなまりが。いたいたらちゃんとピン刺して。コロネだ。コロネだ。いたわ。敵をこけたら落ちた。敵のくせに落ちちゃっあベビーた。味方にもおったわ。なんてことこれダメなんだ。ありがとう。センチネルとあれ持ってたよ。なんかいろいろ。あと青アーマー。取っていいね。ああ、まだ決まった。やたら物資は良かったな。あ、投げてる。腰行きたい。アーマーを着てないものに最強アンのマーポイント。アーマーポイントを返してもらおうか。ディスラプター欲しいな。ディスラプターはダメ。あれは悪い歴史。あ、疲れちゃった。あ、ほんまよ。借りに行くか。当たらないんだよな、俺のウィングマン。そんな感じした。もううんまに当たらん。うわっ当たんな。遠くのウィングマンは当たるのに、近距離ウィングマンは当たらない。難しいもんね。そう。もし、わりかし初動にしては良かったのに。使わない期間が長すぎるとダメになっちゃうんです。2日でダメになる。最近ロングボウを使ってね、結構いい感じだったよ。ロングボウね。あれは、なんて言うんだろう。狙いが定まりやすいから強いっちゃ強いんだけど、20発しか持てないスナイパーをもう使いすぎるから、なるほど。たくさん撃てるやと思ってたけど。
そうそうそう。他の物資を持ちたい。他の物資を持ちたいのに、スナイパーはもういっぱい持たなきゃいけないっていう。枷を得るから。R99 とか持たないみたいな選択肢しかないのか、そしたら。いや、ヒールを削るか、投げ物を削るだから、セルを4個しか持てないとか、そういう風になっちゃう。60発あっても足りないから、ロングボン持ってたら。マジか。昔は80発までヘビーヤモであ持てたから、1枠しか埋めなかったのに、今80発持ちたいってなると、4枠埋まっちゃうから。そっか。他の必要なものを削ってまで持つかって言われるとっていう武器になっちゃった。ただボロカスなのか。そうそう。ただみんな持ってない。持ってないもんな。今回のチャンピオンです。このマップだった頃、今のマップが実装される前のこのマップだった頃、ねあ、プレデターだ。ロングボウ最強だったマジかね。使った感じすげえ強かったから、なるほどね、物資での関係で、まあ、厳しいみたいな感じなのか。そうそうそう。威力も申し分ないし、強いんだけど、弱い。弱い。どうしよう、どこ降りようかな。どこ行くんだろうみんな。それでいいんじゃない？戦場はこの下だ。あ、ワンパいるのかこれ。じゃああっち。視点が低い。負ける気がし。ここからそう。クソでして。ファーストキル。じゃなくてよかった。武器ないが。エリアをスキャン中。武器あれあれあるぞ。 P2020 を発見。ゴミじゃ。マジでこれしかない。あとこれかな。モザンビークを発見。ゴミじゃ。マジでなんもねえ。あ、これがある。 RE45 ゴミじゃ。まだマジ。新しいキルリーダーに気をつけろ。あ、なんか一人すごい硬くなってるな。クソドラゴン君ぶっ殺したらくれた。あ、誰かの遺体が降ってくるやつだ。懐かしいわ。あ撃たれてる。なんだあいつ。来たのかも。これあんま戦えないな。どうしいやよう。、無理しない。逃げでいい。俺が一番後ろいるから、撃つないね。遠いのかな。遠い。水中化したやつだから。大丈夫ですか？大丈夫だよ。 OK です。 20秒後にもう一回あれできる。チャンピオンが撃破されました。スキャン。スキャン。チャンピオンが倒れた。EVA8 を発見。言えば、お、G7 スカウトに1人が。ダブルタップつけちゃダメですよ。単発にしといた方がいいんか。そうそう。リングは近い。あ、いる。いや違う。いや、ドラゴン。くそー。いいよ。ワイの勝ちや。リングは近い。ヘビーアンモがないんだよな。拡張ライトマガジンを発見。レベル1よ。座った。拡張ライトマガジンを発見。レベル2よ。ポップアップを発見。ダブルタップトリガーだ。標準ストックを発見。レベル2よ。
私のよ。あとこれ。ポップアップを発見。セレクトファイヤーだ。医療キットを発見。あおっちゃね。待って、これ青シールド押してた。私のだ。取り行こ周囲環境をマーク中。みんな、リングが動いてるわ。ライトアンモう。ヘビアモンありませんか？了ビアンも使ってるのでなるほどあげられません。解。ライトのいっぱいあるけそう、どライトしかないんだ。拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。ヘビアモン、ヘビアモン。これだよ。ありがとう。プレデターの人が殺しまくって俺武器変えたからありがとうございます。それしかない。ラットラインやから。どういたしまして。一応空いてるな。そりゃそうなんだけど。いる。いる。ああ、まだいる、まだいる。上取った方が強いな。やばっけやぶるけど。ナルトさん戻さないですかこれ。あ、だす。いや、バッテリーしなかかなくてったですね。シールなるほドをリチャージしてるところよ。あ、私もあれか。拡張ライトマガジンを発見。レベル2ね。ありがとう。まだいるかな。引いたから。引いた。いるね。この辺呼べねレースがポータル引いてるあそこに。敵今がいる。ライフラインパッケージを要請するわ。全部右に行ってる。警戒を。新しいキルリーダーよ。ああ、撃たれてる。リングの持ってきたのに。ない。タワーもあそこに。ポータルを設置。敵を確認。気をつけて。バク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 。とりあえず逃げて。あ、やべ。了解。あ、来た。行くぞ。必要なら変あ、やりますそこ上いるんか。あぶね。上か。いた。シールドをリチャージしないと。あ、降りた降りた。下降りた。で。OK です。傷をまだないんだよな。困ったな。うわ、どこだ後ろだ。うおマジか。ピースキーパー当たらん。あ、今フィニッシャーしてます。あー、待って。私は絶対に死んじゃう。おお、これボンやばいバーマン。あ、なんで。いや、ショート。敵が降ってくる。コロネ節な。うん、映る。
なんでしおんちゃんが可愛いんだよな。あー、なるほど。今日も俺はついてるんだ。生き延びてやるぜ。死なないことが大切だ。どうしよ敵を殲滅して勝利をつかむ。今回のチャンピオンを紹介します。お前が俺を認識した頃には俺はそこを立ち去ってるし。ホロライブな、最近あれだな、そんなにここっていう子がいないんだよな。好きだけど。う。5期生っていうか、なんか新しいあれあるよね。なんか、かかげ先生が、まあまあやるようになる。ああ、知らないや。うん、また増えるのか。あれか、オーディションやってるやつか。よく見極めて人を選んでほしいですね。まあそこ全員行きそうだけど、あっち。戦場はこの下だ。俺4期生受け入れられない子2人いるから。 2期生 ?4 期生4期生。2パかな ?2 パいるかな。だ。ファーストキル発生。ああ、いいんだ。その上いるかね。あれか。アークスターを投げた。ああ、やべ。2人いたわ。3人か、これ。ダメだ。寄れねえや。弾がないから3人多分パスファインダーとクリプト。3倍。ああ、紫はまためんどくせえ。あー、ミスった。あと一発。ちょっと待って。ベスト回収しないとやばい。うわ、無理無理。5秒しかねえ。無理やね。か。ああ。あ、無理。お、打ち抜かれた。ジャンプできればよかったね。近く。降りる場所わかんねえ。ファンってリスナーに見ると思わんって信じろかな。これ空飛んでるドラゴンもなんか落とすの箱持ってれば。箱持ってるんか。
私についてきな。戦うのは重しびれるわ。今回のチャンピオンです。アドバイスしてあげる。ブートキャンプへ帰りなさい。私がジャンプマスターよ。後に続いて。見事だ。ただただ見事だ。ただただ見事だ。死とは矛盾した旅だ。終わりはあそこ行くんだ。敗者は骸骨の衣装をつける。あそこ。するのがいい。行くわよ。ワンパ。いや、それどころじゃねクソいっぱいいるね。あ、いるわ。これじゃねえ。まだまだあげるぞ。やべ、大丈夫かなこれ。大丈夫そうか。リングのカウントダウンが始動。リング外で死にたくなければ俺のスピードについてきな。お、マジか、そんな一緒に解ける。撃ってるぜ。うまい。様だぜ。ダメだ。撃たれてる。最初のダメうわ、なんこれ。出血してる。無理じゃ。選択は何も変えることができない。え。マジか。リンゴを削りきれん。弾足りてん。一緒やった。進化シールドつけてたか、今。準備完了。ワクワクする。殿下を制御してアリーナを制しましょう。居合も準備もバッチリだ。今回のチャンピオンを紹介します。覚悟して。こいつ見たことあるな、俺。食ったんだ。私がジャンプマスターよ。光栄ね。どうしようかな。どうしようかな。ここで。上からの眺めを超えるものはない。よーし、乗ってきたぜ。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。おいで。
かな。報告、キルリーダーが撃破されました。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。おじさん屋上に青べ忘れてるよ。まだ多分されてないね。屋上から多分行ったんじゃない屋上から、ただ回ってないんだよね、後ろの方。行き方がわからないので、あ、中から行けんのか。これ行ったろ。あれ早く行くぜ。ここか、よいしょ。オクタンはえ頭おかしになるよ。ジブラルタル使ってるとすごいもっさりしてる感じがしてさ。あれ変わらないんだけどね、感じちゃう。なるほど、ここもあるのか。報告、新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダー、こっちに近寄らせないようにしまた紫色になってる。運がいいですね。いいな。M6。行くぞ。早く行くぜ。お、ロングボウの音。ポップアップを発見。下でやってんな。拡張ヘビーマガジンを発あ、見。レベルこっちだ。 3よ。グラップルを使用。持ってく？あー、お願いします。ヘビーマガジンだよね。オッケーオッケー。はい。誰かいたぞ。クッキーよりじゃなさそうだ。開けた。オッケー。別に戦わなくていいですよ。ジップライン設置したよ。シールドチャージ中だ。来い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 。じゃあ別部隊がいる。別場だ。あっちに敵がいる。シールドチャージ。無駄だ。設置するわ。無駄フェン無駄。スで囲って追い出すの。ここ貼ってても仕方ねえか。よし、すぐ消えるかな。時間がかかるけど。あ、いるわ。よ、あそこに誰かいるぞ。距離はある。下か。紫アーマー来たな。金アーマーだな、今のエフェクト。そこ行きたいな。あ、うんジップで上がれるからなと思って。青バッグ。バックパックを発見。レベル2。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3よ。あ、大丈夫 ?3 倍。大丈夫だよ。使うんだったらいらない。
使わないんだったらもらおう。オフラインだから、いいや。はい。スコールを発中距離用よ。あ、俺やんけ。上取られてるな。まあ、そりゃそうだよな。じゃあ、さっきのやつらか。困ったな。逃げ場がないな。この家の裏からジップライン。上いる。うわー、なんでや。これか。ゼロいるか。今ワンパー別でやってんね。悪くはないが良くもないなブラザいや、やばすぎて当たんねえ。先っぽ欲しい。先っぽでケツ欲しい。上に来ました。あべ本当だ。売れた。人間だ。別だこ割れた。んどこにいんの？やば、無理。れ。上にいる。やべ。おい、ふざけんなよ。なんで混ざってくるんだよ。なんである意味もないんだ。お。チームで勝ちに行く。忠義なき者には死を。騙されるな。私は科学者だ。私の思い通りに動かしてみせる。今回のチャンピオンを紹介します。風おお。変ななんだ今曲がり方したな。
の準備を急降下するわよ。でけえ。これ日本語レペートしてほしいですマジで。ファーストシーズンの頃はあいつはマップの外にいたの。なんか間に入ってきた。報告ファーストキルなんかあれだよね、時間の経過を感じるよね。体内新編が消えたのね。そう。ラウンド1リングのカウントダウンが始動。中はまず拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。持てる弾薬が増える。R99 を発見。ライトとモテるね。重い。なんだ重いぞ。キルスイッチか。なんだおやってんな誰か。めっちゃ持ってるし。新しいキルリーダーが生まれました。びっくりするよ今。新しいキルリーダーと担当ね。そういうチートもある。あ、いるわ。敵を確認。了解。ちょっとベスト探したらいきます。撃たれてる。そうここにいるのか。ベストがどこ撃ってる。一発当てた。ベストがない。テルミットを投げる。重いんだよな。テルミ上来たなットを投げる。。後ろにいんじゃん。撃たれてる。リロードする気が大事だよ。新しいキルリーダーあ、後ろにいた。リングは近い。閉鎖まで残り1分。たどり着きました。リロードする。上に一人います。 OK です。落ちてく。わ脱出する。あ、別のやつだ。ダウンしたわ。なんもねえ。リング変あれウルトくそ。リング閉鎖まであと30秒。もうすぐそこよ。あ、いるね。長戸さんどこだ？別かこれ。いけるかな？いるよ。リングすぐそこ。あと10秒。スパン死んだ。今助ける。援護して。行きましょう。外の人間を傷つけるように作ったの。助かった。戦車を出てる。少し止まる。応急処置を行うわ。後ろかい。なんかこの銃撃は近距離に二人。脱出する。ブラコを投げた。いやー、きついね。死んだのは私か。でもあ、やべ、お、やべ。あ、生あ、きてたんだ。ちゃったか。切っちゃった。10分ペナル。一回落ちる。
ばいな、この。表。やばすぎ。クソ重いな、これ、マジで。もっさりするもんな。あ、やられてる。本当だ。めっちゃやるなぁ、その。カモが来るぞ。おいで。打ちたい放題やもんな、ここ。ベスパタやり合うから来れないのか。やばすぎ。キルリーダーを潰しています。うめえ。危ねえ、しかも。あぶねそう、金か。熱いなぁ。新しいキルリーダーが確定しました。
手寄せ入れなかったな。あ、そっか、金服になったらって感じなのか。そうっすね。報告、ケアパッケージを輸送中です。いるー。うわーレスナー。こっちへ行こう。ありがとうございます。お疲れ様でしました。た。じゃあやったるか。殿下を制御してアリーナを制しましょう。さあ終わらせるぞ。チャンピオンになるのが待ちきれないね。今回のチャンピオンを紹介します。俺は必要に駆られてここにいる。お前の言い訳は？オートエイムなんてものは存在しないわ。どこへ行こうとも準備はできている。敵に気づかれないように飛んでみよう。ファーストキル発生。戦いが始まったようだ。楽しみ。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。よかった。もうリングの中だ。ダメージを受けた。リロード中だ。配置回路完成。こっちへ行こう。
張ヘビーマガジンを発見。レベル2よ。ヘムロック拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3。スコープを発見。スナイパー用だ。これは使える。メルシー。礼には及ばない。ラッキー、もうみんなリングの中だね。いつでも動ける。ドローンに機関信号を送る。ケアパッケージ輸送中。さあ、ケアパッケージが投下されたぞ。敵に撃たれてる。リロード中だ。リチャージ中。リロード中。切るよ。やってきたわね。リロード中。敵を倒した。ボディシールドを発見。リロード中。一人仕留めた。シールドリチャージ中。シールドをリチャージ中。標的を確認。了解。シールドをリチャージ中。故障箇所を修理中。シールドリチャージ進行中。拡張ライトマガジンを発見。レベル3よ。標的を発見。攻撃中。
あそこまで行ったら、チャージライフルきついな。充電完了よ。この瞬間がたまらないね。私が求めるのはただ一つ、結果だ。今回のチャンピオンを紹介します。いつかは死に追いつかれるっていうが、それはどうかな。素晴らしい。熱心な被験者がこんなにも。君らにこっちを探索しよう。だけじゃない。ここに敵がいる。独立センサーを設置する。ガストラップを設置する。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。リングの中にいるわ。悪くない。リンゴが中よ。戦いが始まったようだ。楽しみ。
あたたた、腰がもう痛い。嵐を沈めに行きましょう。どうしよう。何使おうかな。じゃないかい。さて派手にやるわよ。なんでやなんでや。ついてこれないなら諦めなさい。右クリックが効かない。今回のチャンピオンを紹介します。準備して行くわよ。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。次のリングまで距離がある。報告。ボディシールドを発見。攻め込むわ。ボディシールドを発見。レベル2だ。私たちじゃない。ダウンしたわ。標的をダウンさせた。ここへ行きましょう。新しい部隊が現れたわ。戦闘態勢。攻撃中。リロード中よ。敵がダウン。敵、ここよ。リロード中よ。チャンピオンが撃破されました。チャンピオンを仕留めた。こっちに敵がいる。ここに敵がいる。近距離に敵がいる。次でラストかな。いやー、なかなかプラスに持ってけない。
ててれててれてれてれててれ。殿下を制御してアリーナを制しましょう。私が必要なんでしょう。行きましょう。落ち着いて仲間と行動し、諦めないこと。と、100キルでもいったか。今回のチャンピオンを紹介します。ここに着地しましょう。降下する。こらえて。あっちに敵がいる。こっちへ行きましょう。やべ。あっちに敵が。
のチャンピオンです。スイングしてここまで来たんだ。冗談みたいだけど本当だよ。行くわよ。準備して。ファーストキル発生。途中向か。ドンパチはいきなり始まるから。リングの中にいるわ。悪くない。ああ、去ったか。武器がいる。標的を発見。エネルギーアムを発見。私のよ。ありがとう。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーよ。気をつけて。標的を発見。射撃開始。リロード中よ。アークスターを投げる。フェンス設置中。フェンスが完成したわ。あっちに標的。敵発見。標的を発見。攻撃中。リロード中よ。敵がダウン。もう一人ダウン。今のが最後のやばすぎでしょ。次元の状況が好転してる。警告。空中の電荷を感じる。私たちはリングの中。安全よ。ライトアモ発見。ライトアモ発見。ありがとう。ヘビーアモがいる。ヘビーアモ発見。これがいる。エネルギーアモ発見。ヘビーアモを発見。助かる。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ接近中。中にはお宝がいっぱいよ。
トアーム発見。ライトアーム発見。メルシー。大丈夫。これはお祝いが必要ね。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2ね。バレルスタビライザーを発見。レベル3。やべえ、ついていくの精一杯だ。敵が近い。エネルギーアムを発見。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダー、注意しないとね。敵発見。了解。ウィー。チャンピオンが撃破されました。フラグを投げる。チャンピオンが倒れた。フラグを投げる。射撃開始。正しい選択をしたわ。見つかった。空間戦。敵をダウンさせない。リロード中よ。敵を倒した。新しい機体が現れたわ。戦闘中だ。あ、フィッシャーいけるかな。やった。ワットさんじゃん。ってことはかわいい。ディスコード入りっぱなしじゃん。一度火花を放てばそれで十分。
と一っ走り行こうぜ。準備完了。ワクワクする。今回のチャンピオンを紹介します。俺は捨て駒じゃない。ゲームを壊しに来た。うわーめっちゃ。この瞬間がたまらない。おれー。あっちに敵がいる。あーワンパいますね。犠牲者は幸い私たちじゃない。空中の電波を感じる。テレビット敵をダウンさせたわ。リロード中だ。ここへ向かう。敵だ。やるか。助けてあげるわ。待ってて。助けてあげるわ。眠りは終わりだ。もう起き上がることはないな。リロード中だ。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーか。いつまで持つかな。アルティメット促進剤を発見。回復中。くそ。ボディシールドを発見。レベル1よ。私のもの。よし、これを使えるな。回復がいる。助かる。ドゥリアン。割と今の1キル地味に嬉しかったんだよな。レース開始。物資がやべ、なんもねえ。 R301 を発見。注射器を発見。レース開始。これは使えそうね。ありがとう。注射器を発見。フラッグを使用。ありがとう。いいんだよ。ど真ん中怖いな。リングの中にいるわ。悪くない。
ケージはゲットしとこうぜ。敵が近い。ようやくやり合える街だ。一人ダウンされた。シールドをチャージ中。敵を確認。撃たれてる。リロード中だ。ずっと前から分かっていたこと。あと1回ヘムロックあったらな。悔しい。今のは悔しいわ。私のコイルの出力は120万ボルトよ。いつでも行けるわ。いやねえべ。チャンピオンになるのが待ちきれないね。うわぁ。サバーかだこの人。今回のチャンピオンです。私のスーツは絶縁しようけど、そっちは違ったわね。この場所いい予感がする。わかったわ。行くわよ。準備して。敵を発見。あいたあいたあいた。ファーストキルをゲット。
てか今。なんで L スターじゃなかったんやろ。ゼロゼ新しいロ。0-0でございます。ダメだな。フェンスで囲って追い出すの。猛者はスコープを使わないって私は大砲よ。いつでも行けるわ。今回のチャンピオンを紹介します。ここに着地しましょう。行くわよ。準備して。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。報告、ファーストキル発生。ファーストキル予測できなかったわ。ポップアップを発見。チョークよ。R301 を発見。チャンピオン撃破。これは欲しい。誰かがチャンピオンをR301 を発見。あっちか。こうね。ポップアップを発見。チョークよ。
分で閉じる。時間は無駄にできないわ。見えた。この先にドロップシップよ。リングまで遠い。残り45秒。チャージライフルを発見。ピースキーパーを発見。フェンスを置いた。回路が完成。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。持てる弾薬が増える。よし、これは使える。ヘビーアモを発見。ボディシールドを発見。レベル2。私のよ。ショットガンボルトを発見。レベル3。リング閉鎖中。リングが縮小中。これは使える。特に適正存在。報告。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ交換。いいものが積んであるわ。どういたしまして。標的に命中。敵を発見。ポータルを設置する。標的に命中。ポータル撤回。フェンスを発進。敵のフェンスを渡ったら検知できるわ。敵を確認。苦痛の始まりよ。アークスターを投げる。フラッグ空爆が来る。攻撃中。待って。シールドをリチャージする。敵を確認した。敵をダウンだ。行うわ。チャンピオン撃破。王者は空に舞う。部隊は全滅ね。上出来よ。シールドをリチャージ中。回復中。でも警戒はしてる。さよなら。これちょっとダメージ狙ってみてもいいかもな。ライトアモがいる。
発見。助かる。トンネルを開けるわ。ヘビーアモを発見。リロード中。標的がダウン。敵を確認した。キル確認。敵よ、あっち。標的命中。標的に効果あり。ここに敵がいる。リロード中。敵が近くにいる。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーの誕生ね。標的に命中。敵兵を捕らえた。あと1分。リングは近く。敵を確認。敵の姿を確認。味方、攻撃を受けてる。グレネードを投げるわ。何してんだ俺は。シールドを使う。残り30秒。リングは近い。敵を発見。シールドをリチャージしないと。リロード中。リロード中。今のが最後の一人よ。また一つ部隊が消えた。残り10秒。リングはすぐそこよ。シールドをリチャージ中。傷をつけようとしている。始まった。リングが動いてる。ライトアーモがいる。物資が接近。早すぎるわ。あ、今治療中よ。医療キットを使う。ちょっと待って。傷を手当てしている。こっちへ行きましょう。敵発見。敵を確認した。今のは忘れて。トンネルを開けるわ。あと1分。リングは近い。
成したわ。標的に効果あり。嵐を止めるわ。撃たれてる。空中の電波ケアパッケージ輸送中。リングの中安全よ。シールドをリチャージする。ケアパッケージ。テントを展開。戦士設置中。誰かがここを通ったら分かるようになっている。標的に効果あり。フェンスを立てる。敵なフェンスね。フェンスを置いた。リロード中。ラウンド4リングのカウントダウンの始動。こっちよ。このエリアを偵察しましょう。敵を確認した。見つかった。攻撃を受けてる。操作開始。ガンガン撃つわよ。車がかかるわ。シールドを開設する。攻撃された。医療機器を使う。ちょっと待って。攻撃を受けてる。回復中。鈍ってあげる。繰り返す。攻撃を受けてる。標的をローズ。出血してる。近くに敵が。グレネードが来る。いい感じだったけどな。うわ、定番持ちか。そこは危険。あなた監視されてるかも。
わります。楽しかった。